ウィンウィンな関係にある動物たち参戦。1、ワニとワニチドリ。ワニチドリはワニの歯に仕えている食べかすを食べていて、それに対してワニは歯のお掃除をしてもらっています。2、クマノミとイソギンチャク。クマノミはイソギンチャクの毒に耐性があるので、イソギンチャクの触手に身を隠し、敵から守ってもらっています。対してイソギンチャクはクマノミに近くを泳いでもらうことで、新鮮な海水を届けてもらい、健康状態を保っています。3、サイとウシツツキ。ウシツツキはサイについた寄生虫をつついて食べたり、キスから出た血を吸ったりしています。対してサイは寄生虫を食べてもらったり、ウシツツキに敵がいないか見張ってもらっており、かなり弱い視覚をウシツツキに補ってもらっています。